今回は2015年に放送されたアニメ「キリケユーフォニアム」の第3話を見た視聴者の当時の反応を紹介します。それではどうぞ。始まった。今日からシリアスなんでしょ？部内の男女比率がリアル。京アニのモブの可愛さな。机運びは吹奏楽部の日常。一年の役目ね。机運ぶのめんどくさそう。毎回机外出すのは大変だな。久美子ちゃんの髪のウェーブになりたい。よ。そっちの机、よろしくね。喋ったー。レイナ話しかけてくる。意外と普通に接してくれるじゃない。太眉ちゃんがいるぞ。いい子じゃん。レイナは偉いなー。足の太さがいいよね。でれ。話しかけられちゃった。仲直りできそう。こんにちは。かわいい。マジエンジェルやー。おい。言い方はずき、デカリボン先輩に怒られる。リボンの子可愛いのに厳しい。このリボンがギスギスの種になる、確信。部活の始まりはミーティングから。はやみん。腹式呼吸の練習。腹式呼吸とかきついよな。中庭に集合だ部長の声好きかも。なんか、部活っぽい。吹奏楽部アニメだな、今さら。はい。部活開始。初めてアンサンブル。一見穏やかそうだけど、実は鬼畜そうな顧問の先生は、今回で本性を表すのかしら。パート練習とは、パー練の説明。楽器ごとにグループに分かれて練習すること。メトロノームさん。説明ありがとう。パーカッション。打楽器って、あんなので叩く練習するのか。かまやつばめちゃん。まだ名前のない子たちかわいい。打楽器のリボンの子可愛かった。鍵盤に。パーカス部隊は平和。日光や水に弱い木管楽器。なるほど。結構場所使ってるよな。金管楽器は残った場所。金管は濡れても大丈夫なの？そういう風に決めてたのか。だから学内中にいたのか。外に金管ばかりいたの、そういう理由なんだ。初心者にもわかるような、丁寧な説明入ってるね。懐かしい光景である。吹奏楽豆知識が増えそうだな。足。黒タイツいいわ。低音部。夏木パイセン。夏木先輩好き。低音みんな可愛い。ここで行ってます。アスカ先輩可愛すぎか。田中先輩マジで神々しい。低音部として集合。低音は集う運命にあるのだ。別名3年3組。別名も何も。そのままですね。後藤いいキャラしてる。男子一人、津田健混ざってるのほんといい。テンションの差が激しい。アスカ副部長、最高やでほんま。この子可愛いぞ。ポニテちゃん可愛い。他の1年生は夏木初セリフ。腹式呼吸の練習です。サファイアちゃん可愛すぎ。緑ちゃんはできるのか。コントラバスは呼吸しないからな。出た、呼吸法の時間だ。腹式呼吸めっさ大事だよな。腹式呼吸って難しいのかな？吸って吐いてふー。生まれそう。ラマーズ法かな？吹奏楽部こんなことするの？ゆっくり、ゆっくり。香織先輩が1年生指導係かな。香織先輩正統派美人やな。葉月が大変なことになっとる。辛そう。お顔真っ赤っか。はぁ。可愛いかよ。ロングブレス結構きついよね。最初はむずいよな。俺もできないわ。だんだんできるようになるから。強く長く吹くことが大事。肺活量は鍛えられる。それは、ピロピロ笛。ピーヒャラ。吹き戻し。懐かしい笛だ。いつも持ち歩いているのか。あれ、吹き戻しって名前なんだ。多分ピロピロの正式名知ってる人、少ないと思うよ。ピョロエロい。その吹き戻しになりたい。すごい。肺活量すごい。素材。そのおもちゃいいねで買うぜ。エメラルドちゃんだ。そろそろもらってっていい？物扱いやめて。逆にお前をいただこう。ウィンク。副部長エロ可愛すぎる。大事なこと、意味深。お相手、意味深。お見合いかな？合コン始まる。楽器室。楽器が決まっていないのか。楽器だらけ。行くぜ野郎ども。全部いただこうじゃねえか。どこの山賊だよ。声大きいですよ。歌詞楽器だ。楽器ストック充実してるな。全部でいくらくらいするんだろ。どれでもいいよ。選び放題。チューバも3台か。でけー。重そう。
クソデカチューバ。チューバやってると筋肉つきそう。ピカピカだキラキラしてる。綺麗。美しい。チューバって感じだ。それにする？むっちりしてるリコ先輩かわいい。早速装備していくかい？欲張りはずきちゃん。はい。かわいい。自分に合うの選ばないとな。サファイアちゃん。運命の出会い。コントラバス。素敵やん。緑はこれにします。早い。即決。目があったので。何言ってんだこの子。目があるの？何それ怖い。ホラーやん。末期の症状だ。こっちみんな。目と目があったらミラクル。楽器に名前つける系女子だ。ジョージくん。ジョージって誰よ？はい、ジョージー。どっからジョージ出てきたんか謎すぎる。楽器に名前はつけないとね。聞いたとかな。軽音か。私もつける。うちも負けへんでー。チーバくん。中ばっかだろ。チュパカブラ。チパ中南米の妖怪。そんなもん吹きたくない。なんですか、それ、伏線。吸血生物だよ。二人の目が。チュパカブラ目。UFO はここね。アスカちゃんの動き方が好き。選び放題、二つから。楽器って余ってるもんなのか？部員多い時代があったんやな。おすすめはこれ。金の UFO。どれも恐ろしく綺麗な楽器だな。年季入ってるように見えない輝きだ。なんかピストン配置が変則的だ。かっこいい。様になるな。楽器持ってる姿最高かよ。いいですね。去年1年誰も吹いてなかった。吹かれたがりの UFO。久美子はん。吹いてけろー。ジョイナス。京都弁かよ。エロい、とてもエロい。アスカ先輩いやらしい。そら京都やしな。イメージしろ、京都。いいイメージだ。反射。学校の楽器なのに綺麗だな。目があった？君に決めた。楽器との運命の出会い。これにします。ジョイナス先輩のユーフォニアム講座。とりあえず吹いてみようよ。なつきちゃんって、さっき見かけたポニテちゃんか。5時だから帰るとは。定時退社ガチ勢か。なつき先輩さ。当時はやる気ないなつき先輩。亀裂が見え隠れ。血は喧嘩やめえや。険悪な空気に。楽器の音で仲裁。ママ。音合わせからやってみよっか。副部長かわいいな。合奏はいつするんです？はよ不寛解。そうなんだけどね。リコ先輩が一番かわいいな。滝先生の時間だ。合奏できるクオリティになったら呼んでくれ。は？クオリティとは？曖昧すぎるでしょ。放任主義。熱い丸投げ。鬼畜メガネ。先生帰るのかよ。ん？試してるのかな。じゃあバレン坊将軍で。海兵隊でどうでしょう。海援隊？送る言葉か。もうすでに先生怖すぎて泣きそう。こういう音楽教師いかにもいそう。桜井二期への期待が高まる。そして先生は3年間、二度と顔を見せなかった。初級なんだ。音符少ない。おたまじゃくしが少ない。実は簡単だからこそ難しい。初級もできないんじゃって感じかしらね。サンフェスとは？後で教えてあげます。今教えんかい。早く曲決めないと間に合わないよ。地味かわいい。先生イケメンですよね。イケメン設定なんだ。はずきは面食いやな。滝先生、久美子ちゃんはどう思う？振られた。キラーパスやめろ。あははは。笑ってごまかす。はようと合わせろ。グダグダやんけ。なつき先輩。定時退社マン。24。サンライズフェスティバル。略してサンフェス。ロボットが飛び交ってそう。ガチャガチャしてる。ガチャ前に祈りは基本。更新するの？いきなりマーチングするんか。はずきちゃんはステップ係かも。懐かしい感じのガチャガチャ。回せば出る、回さなければ。キモい。謎のキャラクター。カバンにつけてたやつか。サックスくん。ハズレっぽい。ドンマイ。ずっしり。重そう。楽器持ち帰るのか。UFO 意外と重いよね。ぷはぁ。私もピューピューくん買おうかな。お腹から息を出すってどういうこと？お腹に空気入るの？これ関節キスだよね。さりげなく関節キス。おーすごい。さすが経験者。アングルにこだわりを感じる。諦めるのはまだ早い。そうだよ、便乗。指が痛くて、絶対無理だって思ってました。
最初はみんな、向いてないって思うねん。プニ。肩。弦楽器は指が硬くなります。嫌ってほど唇が鍛えられる。吹奏楽あるあるなんすかね。目から光が、消えた。今の組子いい顔だ。吹奏楽部は、文化部の皮をかぶった運動部。 2年生少ないのか。みんな退部したんじゃ。 2年生が少ないのは、なんでやろな。2年生、だけ。事件の予感。察し。楽器もたくさん余ってた。確かに。気にしたら負け。去年何があったんだ。不穏すぎる。触れてはいけない。北宇治水部の闇。305号室、大前。ただいま。おかえり組子。お姉ちゃんだ。美人系やな。お姉ちゃん、肩に穴開いてるよ。別にいいでしょ。また UFO じゃん。お姉ちゃん、おっぱいあるやん。だから久美子も、自分も勝手にそれくらいになると思い込んでいた。姉と妹、どうして差がついた。大前姉妹の距離感よ。この姉妹なんか仲良くないな。もう、何かあったのかな。壮大な前振り。中場のメンテナンス。ロータリーをスムーズにするためにオイルを刺す。これでよし。ボエー。ブオー。音出た。いちいち挙動が可愛いんだよな。ヤマハのチューナー。これで音を合わせる。結構。アスカ先輩も満足顔。UFO は大丈夫なんですか。大丈夫だ、問題ない。テヘペロしとる。そっちじゃなくて。なつきちゃん。ダメそう。ポニテちゃんどうしたの？やる気ないん。いざとなれば、ちゃんと吹いてくれるから。せやろか。本当に？こりゃやめるな。この部って、2年生が少ないですよね。言っちゃった。ドキ。ピク。あかん。触れてはいけない空気。なんかあったんだな。地雷踏んだサファイアちゃん。地雷原に踏み込んでいくな。そういう言い方は良くないよ。おかんみたいだ。夫婦喧嘩。ギスギスしてきた。居心地が悪いので出てきます。何、結構重い話なの。気にするだろ。吹奏楽の闇は深い。私、気になります。地雷を踏むやつより、地雷を用意するやつの方が悪いんだぞ。部活ってほんと、人間関係色々あるよな。合奏のため、ホルン隊を呼びに行く組子。遊んでる。懐かしい遊び。練習しろよ。ホルン隊のエンジョイ勢。ホルン隊は最初遊んでた。全国目指すって言ったんじゃねえのかよ。ダメだこりゃ。音楽室。こんなんで合奏できるはずないんだよな。ひそひそ。今から練習サボってましたけど。部活がバラバラじゃねえか。もう先生呼んじゃうの。嫌な予感しかしない。むー。リボンちゃん不機嫌。職員室。滝先生の出番です。わかりました。すぐに行きます。にっこり。その笑顔めっちゃ怖いよ。やっぱ面白すぎ。どのカットどのシーンも見応えあるのすごい。フルート、ピッコロ。フルートパートはお嬢様感がある。ピッコロの子でけえ。そうが先輩でかい。 B パートが怖い。波乱の予感。なんだか不穏な空気だね。チューニングの時点で揺れている。先生何考えてるのかわかんねえから怖い。顧問が不気味すぎる。このうさんくさい先生は、どのように問題を解決しようとしてくれるのか。さあ、来るぞ。 UFO を象徴する名言来るぞ。本気でぶつかる少女たちの青春物語。タクトは持たない。3、4。ミジョレ。唇がセクシー。海兵隊。初めてのアンサンブル。正直上手い下手わかりません。素人目だと普通によく聞こえるが、ダメみたいですね。リアルな下手さだ。テヘペロ。何はロトンねん。ひどい。タイミングもピッチも合ってねえ。チームがバラバラじゃねえか。今聞くとすごく下手さがわかる。ダメだこりゃ。ぐにゃー。譜面まで乱れる。音がこぼれ落ちていく。はい、そこまで。演奏中断。まずいですよ、これは。何ですかこれ。何ですかこれ。ひえー。出たわね名言。静かなる怒り。怖い。これはほんと辛い。私言いましたよね。地味にこれもきつい。先生やっぱり怖い人だった。はい、言いました。その結果がこれですか。返す言葉もございません。合奏とは何ぞや。哲学。塚本くん名指し。名前覚えてるのね。みんなで音を合わせて演奏すること。
優しく圧力かけてくるタイプの先生だ。めっちゃ爽やかそうな顔と声で辛辣だ。練習やってたんですか？笑顔。毎日やってこれか。桜井と桜井が喋ってる。エンジョイしてたやん、はっきり言うて。っていうか、縦ロールかわいい。反抗するねいや聞けばわかるだろ。葵ちゃんの表情。どこがダメって、全部ダメじゃないか。これでわからないっていかんでしょ。パートごとにやるとバレる。晒し上げやめてあげて公開処刑。なんかずれてるね。縦のラインが全く揃ってない。メトロノームに合わせられないのは初歩的。よくこれで強気に出れたな。先生、ちゃんとダメなとこ把握してる。いちいち拒否させる先生。手を挙げさせるのずるいわ。この徐々に手上げる感じな。全員のこと把握してそうな顧問。聞くに耐えない。言い方。それでは困るのです。あなたたちは全国へ行くと決めたのですから。私の時間を無駄にしないでいただきたい。若者をいじめないでいただきたい。煽って奮起させるスタイル。これが強い学校になるということ。バッサリ。滝先生は厳しいが、ちゃんと道を提示してくれるからいい先生だ。滝先生のゆるくかけたメガネの感じ、好きです。生徒が悪いよねこれ。先生もあれやけど。全国目指すんだもんね。厳しくて当たり前か。部長が一番かわいそうっていう。いつ起こしそうな部長。下のわがまま聞いて部長大変よな。大人になった今ならなんかわかる。はいはいはい。聖徳太子、わかる。副部長ナイスフォロー。さすがアスカ先輩。副部長わかってるな。パーリー会議。いやこれ、全員まとめるの絶対無理でしょ。ジョイナスが部長として仕切れ。メガネ先輩は救い。副部長いい調整役になってるな。素晴らしいリーダーシップ。アスカ先輩すごい美人。サンキュージョイナス。部長、なんで部長にさせられたんだろう。ガチャガチャ。楽器くんシリーズ。またやってる。ホルンちゃん。ガチャ運のなさに泣く。課金体質の緑ちゃん。無駄に意識が高い。サファイアイズ、ガチャ戦士。スルー。待ってください、汗。かわいい。今週の週一。出待ち。久美子藩。塩対応。トーン低すぎ。ラブの匂いです。帰りましょうか。空気が読めるサファイアちゃん。違う、そうじゃない。話しておきたいことがあるんだ。ハンバーガー屋さん。タイプ？芋食いて30人くらいいたのに半分やめた、だと。2年生の衝撃の事実。やっぱり2年生集団タイプか。黒い過去が明らかに。やる気あった人たちが辞めたパターンか。当時の3年生たちと衝突。やる気ない組が残ったのか。なるほどねよくある話ですね。なんとなくだらーっとした2年生だけ残った。そういう経緯があったんですね。ホルンパートはクセ者が多い。これも吹奏楽部あるある。あの意識の低さでよく全国とか言ってたな。どんな弱小野球部でもとりあえず、目指せ甲子園って言うやろ。それと同じや。ガチ勢とエンジョイ勢の深い深い溝。吹奏楽って大変なんやな。は部長のため息。夜の公園。デートかな？パーリー会議とは楽しそうな。パートリーダーでパーリーか。部長が一番大変だろうな。先輩の太ももがエロすぎる。みのりん頼もしい。泣きぼくろちゃんかわいい。頭抱えてる。部長、部員と先生の板挟みでかわいそう。見てるだけで胃に穴開きそうだ。ジョイナス。アスカ先輩チャリ通過。むしゃくしゃしたから吹いた。後悔はしてない。アスカ先輩可愛すぎ問題。この部美少女多すぎだろ。レッツパーリお任せください。ー。部長の忠実な部下でありますので。メガネの人、面白すぎる。アディオス、アミーゴ。いいキャラしてんな。テンション高いね副部長のこの明るさは救いでしょ。変な子だけど、こういう子いればホッとするよ。こういう部の部長が一番辛いよな。まだ二人手伝ってくれるのがいるだけマシか。文句を言っている人たちをなだめ、また普段通りの練習が始まるのだろう。部屋着いいぞ。髪結んでるの可愛い。そんな風に楽観していた私の予想は、翌日見事に裏切られた。裏切られたんだ。休み。はおいおいマジかよ。あ、これはまずいですよ。パートリーダー会議が終わるまでは、練習は休み。ああ、もうこれは、全国大会とか以前の問題ですね。レイナちゃん、ボイコットだ。雲行きやべえな。
これこのまま、空中分解するパターンだな。レイナおこ。レイナさん、怒りのオーラがすごい。レイナちゃんの太もも、エッチすぎるのでは。私たちは、なすすべなく従うしかなかった。悲しいな。1年生には何もできないもんな。自分たちで全国狙うって多数決で決めといて、自分勝手だね。大丈夫なわけないんだよな。やるなら一生懸命やりたい。頑張るんだもん。この子らが2年になったら本番なの？サファイアちゃんは自分をしっかり持ってるが、流れには逆らわないタイプ。吹奏楽は個人競技ではないです。その通りですよ葉月ちゃん。初心者なのに本質ついてるな。チームワーク大切なのに、みんなバラバラ。ほんそれ。1年の新人とか休んでる暇ないだろうに、かわいそうに。すっげーよくわかる。葉月ちゃんいいこと言う。久美子ちゃんは？久美子が一番どっちつかずだよな。トランペットの音。この曲は、下校の歌。家路。冬季山に日は落ちて。お家帰らなきゃ。誰？高坂さんだよ。音だけでわかるとは。高坂さんだよ。大事なことなので2回言いました。新世界より、ドボルザーク来た。レイナー。うわ、かっこいいな。空から女の子が降ってきそう。綺麗な音色やな。放課後感ある。トランペット越しの日没が美しい。高坂さん、ペットほんまうまいよな。下校の時間を生演奏で伝える、吹奏楽部の鏡。ドボルザーク、新世界より。これ新世界よりって曲名だったのか。そんなアニメあったなぁ。化けネズミとの戦いが始まるのか。何かを変える一歩になるのかな。まだ何もない、新しい世界で。美しい世界だ。息抜きというか、溜まった気持ちを何か吹いてごまかす。あるよね。孤高に練習できる人間はかっこいいが、どこか物悲しいよね。レイナちゃん、入るとこ絶対間違えたよこれ。どんな意図があってここに来たのか知らないけど。レイナちゃんって、やけにエロいな。高坂さん。この子が一番辛そう。うわー。突然の叫び。シャウト来たー。びっくりした。絶叫。心が叫びたがっているんだ。叫びたくもなるわな。熱い。レイナ熱い。おいおい、最高かよ。吹奏楽特有の肺活量。すごいなこれは。青春を感じる。やべえ、青春の匂い。シャウト失礼しました。これは悲しいな。悔しいんだろうな。横顔綺麗やな。何これ、めっちゃ素敵だ。すげえ青春してる。その日、私たちはそれ以上何も話さずに帰り。あくる日、何も言わずに3人で練習に向かっていた。まずは主人公組3人だけでも、ちゃんとしないとね。そして、こんにちは。おお、流れ変わった？次の曲が始まるのです。そして、次の曲が始まるのです。続く。ちゃんと始まってくれよ。でも現実は、次の曲どころか、最初の1曲すらまともに始まってないという。最高だ。なんだこのアニメは。胃が痛いけど面白い。青春の酸っぱさが詰まってたな。なぜか知らんが、3話になって、急に面白く感じた。不思議。ここからどう意識を変えていくのかが、すげえ気になるなこのアニメ。ご視聴ありがとうございました。